どうもおはようございます。はじめましての方は、はじめまして、どうも、バクコメの周作と申します。よろしくお願いします。いきなりなんですが、給与明細を見せたいと思います。もしも吉本の芸人になりたいなとかね、吉本の芸人って稼いでんだろうなっていう夢を持ってる方がいたら申し訳ないんですけども、私のですね、今月のお給料がこちらでございます。はい、107,931円。はい、少ないです。少ないのは、まあ、僕の努力不足だということはもう重々承知でございまして。でですよ、なぜこんないきなりお金の話をしているかと言いますとですね、私、周作、クラシック音楽が大好きでございまして、今年の11月にですね、ドイツ旅行に行こうかなとちょっと企んでいたわけなんですよ。で、事務所の方にも相談をしまして、11月に5日間、もう休みを取っていいよと。しかし、この収入だとちょっとお金がたまらないと。というわけで、11月のドイツ旅行までにどれだけお金が貯められるのかということをちょっと挑戦していきたいと思います。じゃあどうやってお金を貯めるのかということなんですが、簡単です。売れればいいんです。売れれば当然お仕事も増えますし、ギャラ単価も上がりますから、同じ仕事量でも収入は増えるわけでございます。でもね、それはむずい。なので今からでもできることは何かと、節約だってね。そもそもこの10万円から家賃、電気、ガス、水道、インターネット、スマホ代、もろもろ引くと残るのが約25,000円。で、この25,000円で1ヶ月過ごすためには、削るとしたら食費なんです。なので決めました。本日から1日100円生活をしたいと思います。まあこの仕事柄、食レポのお仕事があったり、現場でお弁当とかケータリングとか差し入れをいただいたりなんかすることもあると思うので、まあなんとかなるんじゃないかなと。なんなら使わないで次の日に繰り越すこともありですからね。まあこう見えて僕、自分には厳しい方でして、5ヶ月で30キロのダイエットにも成功してますからね。てなわけで、先ほど銀行から3000円だけ下ろしてきまして、100円玉にしてきました。これをこうやって100円玉にセロテープを貼って、ここにペタンと、わいわい、できたできた、お金がくっついているカレンダー、来月のお給料日まで100円玉貼りました。これを1日1枚ずつこう引っぺがして使っていけばいいんだよね。で、余ったら余ったで次の日に繰り越せばいいんだ。それでいくら残ってるかですよ、この時に。じゃあ早速、今日は初日ということで、よいしょ。今日は仕事でこの後、宮城県名取市の閖上というところに行きまして、なんか安いもの売ってるんじゃないかな。行ってきます。アレマ、100円あったよ、100円。これならとりあえず1日は食えるでしょう。量を取れる方がいいな。量を取れるんだったら、やっぱグリーンカード。お、これだな。これ買おう。これで100円だよ。すげえ。立たなかった。いいの？はい、どうぞ。え、ごそんなっちゃっていいの？いいよ、1枚だよ。え、いいの？プレゼントフォーユー。よっしゃー、今日の飯代浮いたお、これ、こいちょ。うまっ、あ、うまっ、アイスがすでにうまい。うわこれ、メロンとかいっちゃう。サービスしてってた社長さん、ありがとうございます。健康盛りになったけど形悪い。大丈夫大丈夫。ああ、うまい、うまい、うまいですねこれね。うまいですね。まだ来てないじゃん。そうだね。ああ、うまい。これちょっと宣伝しとかないと。皆さんぜひとも、閖上は朝市だけじゃございません。川町テラスもオープンしましたから、ぜひ野菜畑さんの方に来てください。ぜひともよろしくお願いします。ちょっと特別にモリモリやってくれたなこれ。ただいまー、ただいまー。でかいなー、これ3日ぐらい食べるんじゃないの、これ。野菜大好きなんでね、野菜好きにはたまらん。ちょうどね、冷蔵庫になんかあったな、人参と玉ねぎが余ってました。サラダ完成。ドレッシングはごま。サラダ大好きなんで業務用サイズ持ってます。いただきます。うん、うまっ、うまっ、
もともとこういう食事好きだからね。全然毎日これでもいいぐらいだ。そっか、ドレッシングもそうだけど、冷蔵庫に何が入ってるかをチェックする必要があるかもしれないね。じゃあ明日は冷蔵庫にある食材や調味料、何があるかをチェックしてみようかと思います。じゃあまた明日、アレバー。